ワンコの病気になる原因5000。ワンコの病気になる原因は、部屋の照明が明るすぎる。明るすぎる照明はストレスになる。ワンコの病気になる原因は、部屋に観葉植物を置く。ワンコにとって毒性のある植物もある。ワンコの病気になる原因は、食べたいだけドッグフードを与える。肥満犬の死亡リスクは 50% も上がる。ワンコの病気になる原因は、歯磨きをしない。心臓病につながる可能性がある。ワンコの病気になる原因は、ずっとゴロゴロさせる。運動不足はワンコにとって最も危険。